今日は上海から1時間半ほど車でやってきまして、シータンという明清時代の建物と水郷が残る場所にやってきました。趣ありますね。ザ・中国っていう感じの建物があります。日本語で読むと斎藤という感じですね。ずいぶん歴史のある史跡じゃないですけど、そういう歴史的な場所にもかかわらずですね、めちゃくちゃお土産物屋が多いですし、この中に見えますかね、実はなんか民宿というかホテルみたいなのもあるんですね。ディズニーシーのホテルミラコスタみたいな雰囲気ですか。テーマパークの中に宿もあるという。おお、本物の虫、なんとサソリのバッタとか、すごい昆虫食、これは珍しい。ムカデ、これ美味しいの。いやこれは珍しい。水郷を、船でゆったりと、行っています。いや本当にザ・中国っていう、悪くないですね。船は貸し切りじゃなければ30元ですね。450円ぐらいでしょうか。うん、悪くない。シータン名物の、臭豆腐、老舗の臭豆腐を食べてみてます。揚げてるので匂いはあんまりしないですね。うんうん、ちょっとこうピリ辛のタレが、あって、ちょっとピリ辛ですね。揚げてるんで思ったより匂いはないんですけど、ここが老舗の臭豆腐です。口の中でやっぱり匂いが広がりますけどね。でも許容範囲でした。台湾に昔行った時食べれなかった臭豆腐を中国で克服しました。悪くないですよ。ただ本当に美味しくて、これやっぱ食べないとっていう風な段階じゃないですね。臭豆腐でした。シータンを堪能しました。本当に絵になる、場所ですね。大満足です。